皆さんこんにちは。シンガーソングライターの菅さんが癌に罹患したことを公表し、演奏活動の当面休止と4月からのツアー中止を発表しました。2023年3月18日に公式サイトを更新し、癌が発覚したことを公表しています。公式サイトには突然ですが、どうにもシャレにならないご報告です。癌が見つかりましたと報告しています。見つかった経緯についても綴られていました。昨年秋に発症した腹痛が数週間継続したので、まず病院に行ったそうです。検査を繰り返すうちにだんだん深刻な雰囲気になり、大きな病院に移って、さらに多様な検査の後、組織摘出手術を行い、病理検査の結果、メッケル憩室癌と診断されたと説明しています。メッケル憩室は小腸の中間部分に見られる袋状の突起物を指します。19世紀ドイツの解剖学者メッケルが初めて正確な記録を残したので、その名を取って名付けられました。人の胎児のごく初期に卵黄管という管が最大へその緒と小腸との間に一時的に発生しますが、この卵黄管は間もなく消えてしまいます。ほとんどの人は無症状と言われていますが、約 20% の人に症状が発生し、その症状としては炎症、腸閉塞、下血などがあるそうです。今回菅さんが罹患したメッケル憩室癌とは、以上のような場所にできた癌ということなのでしょう。今後は治療に専念するため、4月から始まる予定だったツアーは中止するとしています。レギュラーを務める2本のラジオ番組は、放送局、制作関係者、共演者様のご理解をいただき、これまで通り継続出演させていただくことになりましたと報告しています。ファンに向けては、演奏活動は当面休止ではありますが、今後ともよろしくお付き合いいただければ幸いですとメッセージを送っています。そして私菅の音楽活動を応援してくださる皆様には、どうか心配ではなく、どうぞ楽観していただければと思います。皆様に楽観していただけることが、きっと大きなエネルギーになる、そんな気がしています。この件をさらっとシャレにしながら演奏する日を常にイメージします。ではまたと締めくくっていました。ここからは菅さんのこれまでの経歴について振り返ってみたいと思います。菅さんは1962年9月24日福岡県福岡市の出身です。本名は木村菅と言います。菅さんの本名菅は父親の木村満が命名しました。父は RKB 毎日放送の番組プロデューサーとして音楽関係の業務を担当し、学校の校歌の作曲やアルバイトで博多どんたくの音楽アレンジも行うほどの音楽家でもありました。その父親は子供を3人欲しており、創作を行うことにより世の中の人に平和を与えるという行動を実践するという考えのもと、第一子を作、第二子を菅、第三子を千と名付けるつもりでいたそうです。結果として兄弟は2人止まりでした。しかしなぜ和を菅と読ませたのかは菅さん本人も知らされておらず、父親は1990年に逝去したため、真相は謎のままとなりました。菅さん自身は本来は本名でのデビューを希望していたが、前述の通り和を菅と読ませることは稀であるため読み間違えられやすいと懸念され、また読み方に関する質問にその都度回答することが面倒だと思ったために、大文字でローマ字読みの芸名となったというエピソードがあります。幼稚園時代からピアノを習い始め、当時は実家が団地だったにもかかわらず、ピアノが2台も設置されていたことから、親の息子への期待、音大進学が高かったように思われます。菅さんは小学校の時にクラシックピアノを習い始めました。1972年、4年生の時に福岡市団地対抗少年野球連盟のチームに入団します。1974年、6年生でレギュラーに昇格し、副キャプテンを兼任しました。また学内唯一の長髪、赤いベルボトムジーンズ、オーバーオールを着こなすなど、ファッションリーダーとしても子供たちの間で注目を集め、福岡の老舗デパート岩田屋のランドセルのテレビ CM および広告にモデルとして出演した過去があります。しかし中学進学後は、中学2年生の秋に
受験勉強ということで長年レッスンを受けたクラシックピアノをやめてしまいました。そして独学で始めたギターを用いてビートルズのコピーバンドを中学3年生の時に披露し、賞賛を受けます。さらに高校時代にはアメリカの歌手ビリー・ジョエルの曲によってピアノロックに目覚めます。1981年法政大学社会学部へ入学しますが、ピアノを買うために大学にはほとんど行かずにアルバイトに明け暮れる日々が続きます。結局大学を留年してしまいますが、大学在籍時にはフュージョン系バンドで数々の賞などをもらっています。大学卒業後に音楽事務所と契約しメジャーデビューを果たしました。菅さんが頭角を現し始めたのは1984年のヤマハ主催イーストウエスト84決戦大会で優秀賞、および集英社ヤングジャンプ主催サウンドコンテスト84にてヤングジャンプ奨励賞を受賞された時でした。芸能事務所ライトリンクスコーポレーションと契約した1986年に早速映画日本純情伝おかしな二人もの来る欲しき人々の軍の音楽担当という重要な仕事を任されます。翌年1987年にシングルとアルバム同タイトルとしてテレビの中にでレコードデビューを果たします。そして1990年7月に発表されたアルバム野球選手が夢だったの中の一曲愛は勝つがクイズ番組クイズ面白 TV のエンディングテーマに起用されました。しかしこの時はそれほど大きな話題にはなりませんでした。ところが翌年1991年当時の人気バラエティ番組くにちゃんの山田かつてないテレビのオープニングテーマに使われたことにより人気は急上昇し、発売されたシングルは200万枚を超える大ヒットとなりました。またこの曲により第33回日本レコード大賞ポップス・ロック部門を受賞し、第42回 NHK 紅白歌合戦にも出場しました。また菅さん作曲山田邦子さん作詞の下で発表されたくにちゃんの山田の番組ユニット山田かつてないウインクのシングルさよならだけどさよならじゃないもヒットし、この頃の卒業シーズンの定番ソングとなっています。ヒット曲は海外にも伝播し、1996年11月に中国漢字で開催された広東国際広播音楽博覧会では愛は勝つを中国語でしました。菅さんは一発屋と思われている方もいますが、そんなことはありません。確かに愛は勝つはとんでもなく売れましたが、その他にも真由美は18万枚 In the name of love 15万枚プロポーズ14万枚と愛は勝つ以外でも記録を残しています。ちなみに2018年に流行ったダパンプの USA の売り上げ14万枚と比べても遜色ありません。時代背景が異なるので単純に比較することはできませんが、シンガーソングライターとしての実績は十分にあります。1990年代前半に名曲愛は勝つが大ブレイクし、 NHK 紅白歌合戦にも出場したシンガーソングライターの菅さん、最近はテレビで見かけませんが、一体どうしていたのでしょうか。病気を公表するまでの主な活動を見てみたいと思います。菅さんの奥様は早稲田桜子さんです。早稲田桜子さんは美人バイオリニストとして有名です。1999年にツアーに参加していた早稲田桜子さんと結婚し、飲んだくれの生活から改善されたといいます。写真を見るととても綺麗な奥様であることがわかります。早稲田桜子さんとの間に子供はいないようです。お二人は1999年のツアーの2年前の1997年に共演したコンサートツアーからのご縁があったそうです。その後奥様の早稲田桜子さんはフランス人になりたいという夢を叶えるために2002年に活動の拠点をフランス・パリへ移しました。そして同年クラシックピアノを学び直そうとエコール・ノルマル音楽院へ中途入学し、2003年6月に修了後2004年7月に帰国しました。2005年から再び日本での活動を始め、弾き語りソロツアー弾き語りばったりシャープ1を刊行しています。菅さんはというと2006年の2月には4年ぶりのシングルカレーライス、8月には5年ぶりのアルバム遥かなる回り道の向こうでを発表します。そして
2010年3月に発表されたアルバム勘違いも甚だしい私の人生の中の作品予定通りに偶然に With 飛鳥では、自身が尊敬するアーティスト飛鳥とのコラボレーションでした。いかがだったでしょうか。今回は勘さんの突然の病気公表の背景とこれまでの経歴について見てきました。まずはファンの不安を払拭するべく病気の治療を最優先にしてほしいと思います。まだまだ止まることを知らず、これからの活躍が楽しみなベテランアーティストです。体調が万全になった暁にはまた素敵な歌声が聞けることを楽しみにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が気に入っていただけましたら、チャンネル登録、高評価をお願いいたします。